では乗車が終わりましたら、これですね。これがロックボタンですね。レバー、ロックボタン。いいですか？これが下がっているとエンジンがかかりません。これを上げることによって、この先で、いいですか？これが1カチラン。機械を温めるところですね。機械が温まったと思ったら、これでもう一度右に回します。するとスタートが始まります。これでやっと乗車してエンジンがかけれたんですね。乗れました。